す準備は。よっしゃー。それお待ちをしばしお待ちを。しばしお待ちを。最後の最後まで耐える結果。今回はユニオンベースさんで行われた無限復活祭に参加してきました。サバゲ初心者の方が多く一日中にぎわってましたね。さて今回使う武器は千葉県君津市にあるパラドックスの12周年祭にてゆまちゃんが当てた S&T の M933 です。初速は 0.25G で74ぐらいでした。30メートルで落ちちゃうのでガンガン前に攻めていきます。外装は樹脂製で女性でもモテるかなと思います。作動音は結構静かでサップつければ全然聞こえないんじゃないかなと思います。せっかくユマが M933 当てたのでブラックホークダウン装備もやれたらいいななんて想像して楽しんでます。りょうさん南まで南までいけるいける南まで南ナイスおがちゃんいったーはいおがちゃんこれ20歩っすよね。20本。あざっす。マジか。おがちゃん。戻ってきた。ナイスレッペ。ちょめいる。この枠。本当だ。あ、ごめん、まだ。まだ。なんだ。ジャガの来た。嘘でしょ。入り口からジャガ。負けって。ちょっと負けって。なんでジャガの人かけたぜ。ジャガの。やばい。いった。うわ。ジャガのつける。1、2、3、4、6、7、8、9、20！レッツゴー！前におります。オッケー！玉切れ！まだ！ナイス！アハさんだ！アハさんがいる！すごいな。ローで Cover me, I'm reloading. OK まだあ、なんだあれ。どうすりゃ強っ。おがちゃん前にカット上。ちょっと待ってあれは
そしたら危な。よろせねえぞ。フロートだな。ワンダいったーいたやばいね。上なんだなんだアウチ他回头，哪次？おお、危ない、ヒット。ヒットー。危な。ヒットー。最悪な指揮官やな。いいぞ、偉いぞ。ビギナーに巻いて巻いていってだって10歩下がれんの。こんな感じでビギナー祭は終始わちゃわちゃしてて楽しかったです。6月21日にユニオンベースでビギナー祭が行われるので、気になる方はユニオンベースさんのホームページをチェック。りょうさんとゲストの方々が盛り上げてくれるよ。以上。